日からうるさい窓閉めてまだ眠らせて一人言は枕元に閉じたまま邪魔くさい寝返りを打つペースが上がった腕が痺れて起きることもないいつまでも夢の中にいられるねえ早く起こしてよ退屈なんだ君がいないとさ次元なく過ぎてゆく日々思い出したのはあの日のため息見ないふりしていたのは怖かったからさ心地よくて